さて、IPA 回線ゲームというか、まあ、あの回線ゲームというよりアメリカ版 の, あのバトルシップの改良版でレーダー作戦ゲームなんですけど、まあ、これ我々の世代はもう本当紙と鉛筆でとか、あるいはその宝のボードゲームであのよくやった世代なんですけれども、まあ、久しぶりにこれを IPA にアレンジしてやってみようというだけのことで、それぞれ、18母音のうち3箇所、軍艦を、設置してもらいました。で、相手の軍艦の、を撃沈してすれば勝ちという、要はあのその母音を発音した母音の場所に攻撃するという形を取りますので、お互いじゃあ有利先行で、有歩後攻で有利から、どれか母音を言ってください。でその母音の判定するために審判がいるんで、普段このゲームに絶対審判なんかいらないんやけれども、その母音が何か念のため確認するために、やりますということで、じゃあ有利どれか母音、まあ、相手側の軍艦があると予想したところのどれか母音を言ってください。なんとなくぼやっと言って合ってるかどうかじゃなくて、いやきっちり出てるかどうか確認するから、そしたら、有利からあの母音を、あの軍艦があると思った位置の母音を出してください。普通に言っていいですか？はい。あ、16番やな。はい。はい、16番、UFO 自己申告でここに軍艦ありますか？あります。はい、ありましたね。一発目から当たりましたね。はい、じゃあ UFO 攻撃です。なんかとんでもないの選んでそうなんだよな。どうなんだろう。もう 100% 勘ってやつですか、これは。うん、これは 100% 勘やけど、まあ多少の駆け引きはあんのんちゃう？ IPA の難易度とか。ただ俺もわからん。でも俺答え知ってるけれど、あんま言われへんなと思っただけ。どういう駆け引きをして選んだかやろうね。9番のつもりか？はい。9番は違います。はい、攻撃ターン変わりました。はい、じゃあ次、有利。いい。1番やな、単純に。はい、1番は違います。はい、攻撃ターン。あ。非遠心ではあったよな、今の。B-A-A-A 4番にしたら前舌が足らんすぎるよ。だよ、これ私もカーディナルバイル苦手なんだよ。もっと押し出さな4番じゃないっていう話は散々やったよ、ね、あ4番のつもりで出してみたらその音じゃない、前の度合いが足らん、もっと前じゃ絶対が口から押し出るぐらいまで出さんと、いわゆるジョーンズの4番にはならないって話したやねん。あーってやつ。だからそれじゃ全然出てないよ。全くセンスがない。うん。もう一回。あ？あ？そうやったら普通のあやないか。全然前舌になってないね。あ。手前出したんだよね。すごい前を出すの。あー。あー、あー。あだ積極的に後ろに従う言語やったらそのぐらいでも前と後ろの区別はつくけれど、うん、ジョーンズのダイナルバウルズという設定でやるんならば、極端に前舌がもう高校から飛び出るぐらいまで押し出さんかったら4番の音は出ない。ああ。センスがないっていうか、全然分かってない。ああ。ああ。はい、まあそれぐらいでよしとく。4番やな。はい。まあ、4番違います。あ、そうか、UFO のこっちや。これでいい。はい。はい、じゃあ。攻撃変わります。覚えてない。あ、違う、こっちじゃない。こっちが消えるんか。あ、そうです。多分。はい。はい、お羊座みたいなマークのやつ、どうやって言うんですか。
言いたいことは分かったけれど、あのラムズホーンズで15番のことを言ってるわけやな。だから7番の非遠心。これは7番を出して7番の唇を横に左右に引けばいいわけや。あ、おですか。お、おじゃないか。おお。まず7番、7番の7番は遠心やから、それと口の中全く同じ状態で唇を左右に引くだけ。ああ。え、おじゃない。7番。7番って O じゃないですか。そうや。あ、O で非遠心にせんな出ない。あ、もう一息。え、おおお、あ、できます。ちょっと音色が違うんや。うん、O に対して O の口を左右に行くから、うん、O、あ、O、登録よりはちょい広くないとあかんやな。あ、もう一回。あ、まあそれぐらいやったらええか。で、15番は違うと。こんなに頑張ったのに。はい。はい、じゃあ交代です。単純に8番でいったんか。はい。はい、違います。はい、交代です。2番のつぼりやな。はい。はい。違います。はい。これ、順番にやった方がいいのかな。どのみち確率6分の1やからね。いい。はい。1番のつもりやな。はい。はい。違います。はい、交代です。うん、18番のつもりか。あれ、今のユーリのは18番のつもりで出したんか。え、出してないっすよ、まだ。え、なんか悩んでたんじゃん。うーんって言いました。あ、まあ、今のは2番のつもりか。ちょっと足らんな、まだな、針がな。あれ、おえーみたいな。おえーではない、記号ではそう書いてあっても、うん、えー、みたいな。あれ、どんなだったっけな。これめっちゃ思い出したい。これは IPA の配列で書いてないが、左側が非遠心、右側が遠心なんやから、一次母音の遠心と非遠心を逆にしたら二次母音になるわけやから、うんうん、でその O A っていうのが11番のことを指してるのか12番のことを指してるのか今私には分からないけれども、横にある3番の非遠心にすれば11番やし、4番を非遠心にすれば12番やし。なるほど。4番ってさっきユーホさんが、うん、あーってやってたやつですよね。あーってやってた。うん、まあ、あーってやってた全然違うけれど。もう湯口さんから音もらって練習しよう。いや、あの、ネット上にあるジョーンズの聞けばいいのに。12番のつもりやな。はい。4番の、まあ、ちょっと唇が中央に寄ったようには聞こえたから、12番のつもりやっていうのは分かった。はい。違うと。あ、違うんかい。はい。じゃあもう順番にいきます。はい。分かんないけど。2番やな。はい。はい、やっと1つ目当たった。よかった。はい、じゃあ、交代です。もう一回。9番のつもりか。はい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 、じゃあ、交代です。もうちょい広さが欲しいな。3番のつもりやとしたら。ちょっとそこまで行くとアッシュの音になってしまうけど、はい、一応3番やね。はい。はい。3番当たりました。また1個。はい、交代です。もう1回。
14番のつもり？はい。14番のつもりやったよね。はいはいはい。はい、そう。4番はもうやったかって、5番。5番はいい。あ、あー。うん、まあちょっと後ろの引きが足らんけれど。あー。はい。はい、交代です。同じことしようじゃん、私も。あー。5番のつもりやな。はい。はい、これは当たった。イエーイ。互いリーチです。はい。お。いい、ごめん、出した？おー、開口度が微妙でどっちとも言われへん。でも、6番のつもりやな。うん、はい、一応広く出そうとしてたよね。はい、はい、消えた。うん、点が引いてあるのは有利ですか？どれのつもり？愛の隣のやつです。みたいな感じですか？愛の隣、愛の隣は9番 Y のことを指してるのかじゃなくて何を指してるの？ Y、 あ、遠心の10番のつもりなんやな。はい。O のスラッシュ入ってるやつやな。あ、そうです、そうです。はい、ちょっともう一回出してみて。まあ、まあ、2番の遠心やから、ちょっと足らんけれど、違うけれど、まあ、はい。ぐらいですか。ちょっと違うか。はい。はい、次。あ、違います。おぉ。はい。当たりです。ということで、そうか、あ、ユーホの勝ちです。今のほうは終わっちゃった。はい、1ゲーム目はユーホの勝ちということになりました。はい、労力が報われるか報われないか全く分からないけれども、とりあえず聞いてる側も結構一発で二次ポイントが出されると辛いなというのがよく分かった。ということで、1ゲーム目終わりました。